エメラルダス EX ボートの、特徴、こだわった点をお話ししたいと思います。素材的には SVF ナノプラスということで、まあ、感度とこのもうかっこいいスリム感ですね。で、X45 ということでトルクですね、パワーがすごいっていうところの特徴があります。で、ティップには、これ見ていただいて分かるんですけど、アウトガイドはすべて SMT ですね。4本 SMT で、まあ、インターラインだけ、まあ、ちょっと柔軟なティップに仕上がってるということで、まあ、アウトガイドの SMT が、全てに搭載されているという点がこの EX ボートの特徴です。まあ、この511の特徴としまして、こういう、まあ、水面から喫水が低いところとか、あと、まあ、レンタルボートとか、プレジャーボートですね、そういうところので使ってもらって、まあ、取り返しがめちゃめちゃ効くので、まあ、レングス的にそんなにキャストすることもなく、まあ、バーチカルな状態での、まあ、しゃくりやすさ、当たりの取りやすさっていうところがこの511の特徴です。65ということでレングスがちょうどど真ん中、ティップランにしてはど真ん中で、まあ、浅いところから、まあ、深いところ、まあ、軽いエギ 30g から、まあ、70g っていうところで、本当にどういうロケーションになっても、ティップランとしてはもう使えるロッドです。72M SMT 使ってるんですけど、まあ、これキャスティングで、まあ、時期的に春とかこの夏ですね、とあと秋の、まあ、あんまり深場に落ちきってない煽りをキャスティングで狙う場合、この72が、すごくレングスもあって、使いやすいです。 もちろんティップランもね、シャローからもう本当にディープ、ね、重いエギまで、オールマイティに使っていただけるロッドになっております。 64MB SMT ということで、EX ボートの唯一のベイトモデルとなっております。で、このベイトモデルの利点というか、まあ、使っていただきたい、ロケーションとしましては、まあ深場ですね、ディープエリアでエギが重い時で根掛かりが多い時で、使っていただきたい。で、なぜかというと、しゃくりがね本当に楽なんですよ。こう脇に挟んでこう軽くしゃくってもエギは十分動きます。で、バットもしっかりしてるので、この最後ね着底の時に、まあ、こうサミングすると根掛かりも回避できるっていうところで、ベイトの利点活かしてもらって、さっきのねディープ重い根掛かりが多いっていうところで使ってみてください。 63MLS IL、 まあ、インターラインですね、インターラインなんですけど、ガイド絡みがないということでめちゃめちゃ使いやすいんですけど、まあ、春のシャローエリアですね、まあ、モバでこうあまり、まあ、大円筒とかいうよりはちょっとショートピッチでこまめにこう探っていく、モバにこうキャストして探って当たりを取るっていう、このショートレングスな、ロッドですね。投げるときにもう垂らしなしの状態、今垂らしなしの状態からもっと投げれるっていうところで、すごく取り回しが良く、で、しゃくりのバットパワーですね、インダーラインの独特のバットパワーもあるので、めちゃめちゃ使いやすいロッドとなっているので使ってみてください。感度が本当にすごいです。で、しゃくり心地もすごく滑らかで、かなりこだわった EX ボート、ぜひぜひ使ってみてください。